やってる？はい、そんなこんなで脂身長男でーす。おーす。ちょっとね、やってしまいました。やってしまいました。まあね、今日は業務スーパーレビューです。こんなものをね、以前買いました。せーの、ドーン。鶏油です。ね、鶏油ね、鶏の油です。鶏油。これね、業務スーパーで見かけてて気になったんでね、買ったんですけどね、大失敗しました。何が大失敗って、商品が悪かったってわけじゃないんですよ。これね、まあ要は油ですわ。うん。鶏ね、例えばその業務スーパーさんで売られているもので大好きなものでね、ぼんじり串、焼き鳥があるんですけども、あれをトースターでアルミホイル引いてるとね、すごい量の油が出るんですよ。またこの油がいい匂いなんですわ。なんかその油をいろんなものにかけたいなと思うぐらいの感じだったんで、だったらその水であるこの鶏油はそれの集合体じゃないかと思って買いました。まあ主な予定してた用途は、まあラーメン、大好きなラーメンにね、タラタラっとかけ回して食べるとか、チャーハン作る時に入れるとか、まあ実際、これにもね、料理の仕上げなので様々な場面で、あお、なんてことだ、まあ使えますよということが書かれてるんですけどね、ちょっとね失敗したのがね、これまあ見てもらった方が早いかな、ここね、読みますよ、見にくいと思うんで、名称中華調味油ね、原材料鶏油、菜種油、ネギ、生姜、ごま油、ネギ、生姜が入ってたんですよ。まあ風味付けか匂い消しか分かりませんけど、で今日ね6月の21日なんですが、これ見てください、ドドン、賞味期限2021年2月26日、そうなんです、もう賞味期限切れて4ヶ月も経ってるんですよ。もう油だからね、こんなもん賞味期限僕ないもんだと勝手に高をくくってたんですね。で、1月から糖質オフダイエット始めましたんで、ラーメンとか食べてないんで、これはもうそのまま戸棚の奥にしまわれてたんですね。いざ食べようと思ったらこんなことになってたっていうね、なんてことだ、なんてことだ、なんてことだ。まあでも食べますけど ね、もう自己責任で食べますよ。僕は食べ物ね、こんな風に食べずに捨てるなんて要しませんからね。ちゅうことでね、まだ実は糖質オフ、まあ、徐々にコロナ対策と一緒じゃないですけど、徐々に緩和していってるんでね、ラーメンもね、ラーメンはまだ食べてないんですけども、まあ、まあ週1とか10日に1遍ぐらいだったらいいかなと、1食ぐらいだったらね思ったりしてるんで、また入れる機会はあると思いますが、今日はねもやしスープに入れて味見をしてみたいと思います。あ、ちなみにね、これ説明しておきますと、内容量が、これはね270g ね、270g 入ってまして、お値段はね、税抜きで248円だったと思います。まあコスパ的にいいか悪いかは分かりませんが、まあ多分ね安いんじゃないかなと思います。この手のもの買ったの初めてですけどね、うん、でカロリーがすごい、これね 160g なんですが、 100g あたりのねエネルギーがね、なんと899キロカロリー、ほとんど900ですね、まあ、とりあえずね、今日はこれを使って料理をしてみたいと思います。簡単な料理ですけどね。はい、そんなこんなんでね、今日食べますのはスープですけども、メインはこれ、じゃーん、25円のもやしです、ね、たっぷり入っております。これ何グラムだろう、200グラムあります。これはメインで、ね、それにアクセントにこれ、ドン、ソーセージです。これね、日本ハムさんのソーセージ激安でね、いつも行ってる安いスーパーさんでね99円で売られてます。これいいんですよ、 160g 入ってるのに99円、すごい安くないですか。で味も悪くないんですよ。でそれをこれで煮ます。ダーン、
愛用してます東丸さんのラーメンスープの素です。まあいつも食べてるからね、味分かってますんで、そのスープにこれをねドーンと足してね、どう変わるかを見ていきたいと思います。行ってみましょう、ガチョーン。はい、もやしが洗えました。ここにね、先にラーメンスープ入れちゃおうかな。これはね、意外と美味しいんですよ。意外と言っちゃ失礼ですけど、うどんスープの素の方が有名なんですけどね、ラーメンスープの方がうまいですよ、これ、ね。私実はね、ここはいつもね、さらにごま油を入れてたんですけどね、今日はそれをね、これに変えてみようと思っております。まあ、先にね、ウインナーでね、ウインナー入れましょうね。こんだけ入って99円って安いでしょ。なんかちょっとスモークの香りもしますしね。ほら、結構豪華ですよ。これもやしとソーセージだけでね、124円ですからね、安いっすよ。で、ここにね、もう鶏油、最初からね、よいしょ、入れちゃいます。ちょっと匂い嗅いでみましょうかね。あれ、匂いじゃよく分かんないな。ネギの香りがしますね。ネギの香りがしますけど、特に、変わった感じはしませんね。これをね、どれぐらい入れたらいいんだろうかな。まあ、だーっとこれぐらい入れてみましょうかね。これぐらい入れてみました。もうちょっといくか。よいしょ。はい、まあこれで100カロリー、100キロカロリー近く入ったんじゃないでしょうか。恐ろしいね。これぐらい使ってみました。よし、これにね、水を入れます。本来よりもね、20cc ぐらい少なめですかね。まあそれで入れまして、これを今から電子レンジでチンですね。ちょっと長めに、そうですね、まあ5分ぐらいしてみましょうかね。6分いこうか。6分、ゴー。よし、はい、できました。実はね、さっき揚げたんですけど、もやしがちょっと若かったんでね、追加して、加熱しました。はい、都合9分加熱して、どうでしょうか、どうでしょうか。パカッ、おー、さらにあちあちです。熱っ。じゃあね、こんな感じですね。まあ見た目は当然ですけど、あんま分かんないですね。表面に薄く油の膜が張ってるようにも見えますが、まずね、もやし、火が通ったかどうかね、いってみましょう。はい、いきます。まあいいでしょう。問題はスープですね。ちょっとよく混ぜてね、スープをいただいてみましょうね。じゃあスープいきます。あ、劇的な変化はないですね。香りで感じた、生姜、ネギか、ネギの感じがメインで、ごま油みたいに俺はここにいるぞって主張はあんまりないですね。意外に。もうちょっと入れてみましょうかね、せっかくなんで。よいしょ、こんなもんか。これ以上はさすがにね、入れすぎでしょう。これでもう多分100キロカロリーぐらい入れてますんでね。さあ、追いチーユです。追いチーユ入れてみました。どうでしょうか。いきます。はあ、意外とですけどね、思ったよりずっとさっぱりあっさりですね。
もっとコテコテのなんか鶏の旨味というか脂っぽさがあるかと思ったんですけど、うん、まあこれをいいと見るかがっかりと見るかはその人次第なんですけど、まあ個人的にはもうちょっとインパクトがあってもよかったかなと思いますね。まあその分いろんなものに汎用性は広そうで、あのいろいろと使えるという点ではね、いいんじゃないかなと思います。ね、じゃあソーセージいきましょう。はい、99円のソーセージ。うん。うん、うまい。あくまででもメインは、あの、もやしですからね、これ。うん。なるほどね。しつこくはないし、さらっとマイルドな、油感というか、うん、これは意外でしたね。うん、まあ味が分かったんで、いろいろとアレンジしていきましょう。まず一味ですね。意外とそのあっさりのシンプルなチャーハンの仕上げに使った方がいいかもしれないですね。濃い味をさらにこってりさせようというよりかは、どっちかというとシンプルな素材に使った方がね、いいんじゃないかと思いました。まあ、最初食べる前のね予想と大いにね、相違しましたですね。熱いスープ、がっつりいただいたんでね、ちょっと汗かいてきました。はい、でまあそんな感じで、チー油のね、総評なんですが、強烈な、インパクトはありませんでした。意外ですけどね、うん、まあでもネギの風味もしっかりあるんでね、食べ物そのもの、何か癖があるものの臭み消しにねいいかもしれません。まあ、若干あるもやしの臭みもね、これでだいぶ感じなかったと思います。うん、でまあそうですね、コストパフォーマンス的にはどうかとなるんですが、結構難しい商品ですね。うん、正直ですね、僕は、ごま油をね入れた方が今日の料理は美味しかったじゃないかなと思いました。うん、やっぱごま油はね、そのガツンとごま油だ、俺はごま油だ、ここにいるぞ、 I'm here っていうね、インパクトがあるんですけども、これはね意外とあっさりでね、バンドで言うならベースです。ベース、決してね表立って目立たないけど屋台骨でしっかり支えてるっていう感じのね、ベース的存在でした。うん、まあリピートあるかないかは微妙なとこですけど、まあこれ使い切ってから考えます。今のところ特に個人的にはそこまでないかなという結果に終わりました。まあでも使う方によってはね、これがいいよっていう方も絶対いると思いますんでね、まあお値段も250円下回ってますんでね、一回試されてみてはいかがでしょうか。まああとはね、炒め物する時に油代わりに使ってみたりとかして、それでまあ進化が発揮されるんじゃないかなと期待しております。まあ、そんなこんなでまた今日は、チー油のご紹介でした。それではまた。